お疲れ様でございました、はい、ありがとうございます。8年やられたんですよね、はい、やると思っていませんでしたね、8年も。あ、そうなんですか。まあ、最初3年だろうなと思ってたから、はい、ただ最初受けた時にね、はい、電話で2年でって言われたの。最初はね、それスクープになりますけど、ね、いやいや、みんな知ってる。今ですか。2年って言われて、じゃあ2年で何をしたいの、うん、でチームを変えたい、改革したい、うん、それで勝ちたいって言うから、うん、2年じゃ何もあのチームは変わりませんと、うん、最低3年かかるから出す条件は3年契約だったら受けますよと落合さんがおっしゃった、ええ、あと他何にも言ってない。へえ、はい、そしたらどうしたんですか。それで結論出るんだったら電話かかったね、電話かかってくるの。え、一回じゃあ切ったんですね。切ったよ。それでそういうことを内田さんが、まあ、お答えしたというか、うん、そしたら向こうから3分以内にかかる、3分以内に電話かかってきた、はい、わかりましたっつって、それでっていうことで、うん、だから何の条件も出してない。じゃあ8年やられて、一つずつ聞きたいと思うんですけど、うん、一番楽しかったことと苦しかったこと一個ずつ聞きますので、どっちから先に答えやすいですか。あ、楽しかったことって何にもない。ゼロゼロ、苦しいんですか監督って。いや、苦しいとも思ってない。あ、どういう感じなんですか監督って。いや、僕別に参考に聞いてんじゃないんですよ、うん、ただね、はい、あ、人間ってやりようによったらうまくもなる悪くもなる、うん、日々成長ってあるけども、うん、これを見られたっていう楽しみもあるし、それがまた下手になっていく子っていうのもまたね、いるんだ、あ、こういう子、この子こういうことやるから下手になるんだよな、で反面教師じゃないけども、はい、それを考えるとね、あ、人間って面白いな、人間って面白い生き物だなっていうのは別の角度から勉強させられた。そっちの方が俺楽しかった。そうすると、あの、監督やられてて一番こう、なんて言うんでしょうね、興味が持たれたのは、人が、選手がそれぞれ変わっていく様が見える、うん、これ面白い。はあ、うん、毎日見てるから。2004年中日を指揮することとなった落合博満。どうしても話を聞きたい江川は嫌いな飛行機を我慢してキャンプ地沖縄へ飛んだ。監督、インタビューの時間です。お前15分くらい待ったっていいやねん。はい、お願いします。どうも。就任1年目で落合ドラゴンズはリーグ優勝を果たすと、その後もリーグ優勝4回、日本一1回、8年間 A クラスをキープ。名勝ですよね。2人は常に言葉を交わしてきた。そして9月、突然の解任発表。その3日後、江川が落合のもとへ向かうと、落合は解任発表後初となるインタビューを江川にだけ許した。これも興味深い話でした。で、監督ってのはそうじゃない、うん、なんでこんなことができないんだって、できないから練習する、できるように、うん、そう手助けをしてたら、特別な関係である江川だけに語った落合野球の真髄とは。どうしても聞きたいのは、まあ、プレーオフみたいな仕組みができて、3位にいた時っていうのは越せると思ってたんですか、今年に関して。思ってた。え、思ってた。 100% 思ってた。え、どうして思うんですか、それ変ですよ。なんで変ですよ、変ですよ。 僕らはもしかしたらってのがありましたけど。今シーズンのセ・リーグは、ね、ヤクルトが前半戦から首位を独走。2位以下は8月後半の時点で4チームが1ゲーム差の中にひしめく大混戦。中日と首位ヤクルトの差は最大10ゲームまで開いた。そんな中でも落合が 100% 首位に立てると思った、その訳とは。だってヤクルトでしょ、はい、巨人でしょ、はい、で阪神、そこに広島が絡んでたの。ほうほうほう。まだ8月いっぱい、はい、まあ、そこにうちと、はい、まあ、横浜はどうやってももう無理だなっていうのは分かってたし、負け越してましたかね結構 ね、はい、広島はバリントンとジオと中4日で全部回してきたよね、うん、
あ、これどっかでへばりが来るだろうな、うん、まあ、そんなに点数取るってこともなかったし、うん、広島の場合はね、はい、それで、うん、まあ、巨人と阪神、うん、まあいいことにヤクルトが走ってる状態で、ある意味マスコミが洗脳しちゃったよね。打順の組み合わせ悪いんじゃないかとか、ローテーション悪いんじゃないかとか、負けの原因を全部新聞でこう叩き始めたよね。ということは絶対ジャイアンツの場合は慌てるだろうと、でそれは阪神もそうなるだろうと、でそう叩かれないために絶対早めに仕掛けてくるはずだよな。過去の例を見てもうちが勝つ時っていうのは競ってたり向こうが先行ってるんだけども8月の前半から慌て始めるっていう、そういう傾向がある時はだいたいひっくり返してる。今のお話聞いてるとすごいことが分かったんですけど、落合さんっていうのは中日ドラゴンズだけ考えてるんじゃないんですね。分析としてはセ・リーグ6球団分析しながら野球やってたんですね。だと思います。はあ、でヤクルト10年勝ってない、はい、であんなに早くトップに立ってて、はい、でマスコミはこれだけ話してんだからもう優勝だ優勝だ、絶対浮かれてくるし疲れる。それでうちはもう9月から10月にかけてヤクルトと名古屋で9試合残ってる、はい、9ゲーム離されてても前後の試合をうまく戦っていけばこの9試合でなんとかなる。それで一番助かったのが上位を走ってるチームが最終的に横浜とのゲームを残してた、うん、うちは1試合しかなかったの、うん、どの試合が一番嫌だったかって今言われたら俺は横浜のとやるゲームが一番嫌だったの。落とせない、落とせないから。あ、なるほど、ね、で周りはチーム状況を考えて絶対ここには勝てるよなっていうふうに星勘定するでしょ、うん、そんな甘いもんじゃないって、うん、俺らはやっててまあ普通に考えたら横浜1個勝ってくれればそれでもう十分いいよなっていうやつを2つ勝ったり3つ勝ったりしてたでしょ。うん、これはやっぱり思い通りにことは運ぶんだな、横浜と試合残さなくてよかった。弱いものっていうのはそれは周りがそういうふうに思うんであってね、やる方は大変だから今回ソフトバンク大変だったと思う。うちとやるときデータは全て向こうが上でしょ、うん、俺もっとマスコミ騒いでくれと思ったもん、はい、騒ぎは騒ぐほどうちにチャンスがあると思うんです。そういうふうに考えてやるものですか。でうちのピッチャーあの打線いくらいいって言ったって、うん、そんなに点数は取られることはない、うち何点取れるのかなって言ったら7試合で9点、うん、それで4勝3敗いくっていうのは大したもんだといえば大したもんなんだろうけどな。いや、はい、いやこれはね我々としてはその落合さんの今日インタビュー来年ユニフォーム着るってなったらここまでは喋らないと。あ、じゃあ着ないんですか。来年着ないよ。休みますかしばらく。いやいや休みます、はい、でもまた来たら可能性ありますよね。 また仮面かぶらなきゃいけないかな。ねえ、でもしょうがないよねそれは。でも監督やってるとそういうことですよね。いろんなことがこう情報が漏れてしまったら、うん、試合できないですもんね。でそれでなくても人って選手って監督コーチの顔見るからね。そうですね、うん、でも、うん、コーチの顔が変わったとしても、うん、監督の顔が変わらなきゃ安心して野球できるでしょ、うん、それがカメレオンみたいに事あるごとに顔色変えてたら選手野球なんないんじゃない。なるほどなるほど。なんて書いてあるんですか。僕の落合さんをこういうふうにイメージしてるっていう人もいるじゃん。なんだろう、想像つかない。